お前まだこの仕事やってたのか。物覚え悪いやつだな。さっさと片付けて次の仕事に取り掛かれ。まだまだ今日の業務は残ってるんだ。まで休んでるんだ。お前は人の倍働け、給料泥棒。お前が午前作った資料、数字の打ち間違いや誤字ばかりじゃないか。一体いつになったら仕事を覚えるんだ。俺に恥をかかせるな。たぶん楽に立たない奴は。して何年だっけ。未だに仕事も覚えられず間違いもするなんて社会人としての自覚ないのかね。でもさ、あの人のやってる仕事って係長がいつも新聞やね。え、そうなの。うわぁ、嫌な上司。ああいう自主性のない人って仕事を引き継がれたりして断れないんだよね。どこまでも使わないやつ。おい、聞こえるぞ。おい、この仕事明日までに片付けておけよ。なんだそれは、反抗する気か。いいか、俺はお前に次やるべきことを教えてやってるんだ。ありがたく思え。いつまで休んでるんだ。お前は人の倍働け、給料泥棒。あの人いつ見ても怒られてるんだ。あの人のやってる仕事っていいか。あの人の仕事を奪いたい。次やるべきことを教えてやる。